次は新浦安です。The next station is 新浦安 JE8。お客様にお知らせいたします。現在、強風の影響により、安全のため速度を落として運転を行っております。お急ぎ道路列車遅れまして申し訳ございません。あれも強かったよ。支配的な。